ゲストはジャイアンツの若きバッテリー、畠清修投手、宇佐美慎吾選手です。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。今日はどんな格好できたかっていうのが毎年恒例なんですけど。そうなんですよね。まあ、やっぱりこう野球選手の私服を見るっていうのはなかなかない機会ですから。まああんまり気使っては来てないと思うけど。宇佐美選手は今日の服装はどんな感じでいらっしゃったんですか。今日ですか。はい。いや、いつもはちょっとスウェット生地なんですけど、今日はデニムにした。はい。ぐらいです。なるほど。いつもまあ割とこうニットにデニムとかニットにスウェットなんですか。そうですね。はい。ファッションのこだわりはあるんですか。こだわりですか。最近暗い系が多いです。あ、黒系。黒とかネイビーとか、そういう系ばっかりですね。なるほど。はい、ちょっとここのとこ寒いですけど。その寒さ対策の洋服とかはないんですか。いや、もう中にヒートテック着てます。いや着てる、はい、若いのにね。いや本当ですね。なんか選手だとあの代謝も良さそうなんですけれども、ヒートテック着るんですね。ヒートテック着ますね。なるほど。自主トレはどこでやってたの。自主トレはずっとジャイアンツ球場でやってました。あ、ジャイアンツ球場ね、はい、暖かいとこ行ってないんだ。いや、でも寒いですけどなんか着るんで。ああ、大丈夫ってことですか、はい、なるほど。畠選手はおしゃれはどんな感じですか。普段からこんな感じです。それは黒いパンツ、デニムじゃないんですね。ではないです。何か分かんないです。ファッションにこだわりはあんまりないんですか。あんまりないですね。お買い物とかもあんまり。そうですね、欲しいものがあったら行くっていう感じで、もう決めて行ってもうすぐ買って帰るみたいな。そんなうろうろはしないです。あ、そうなんですね。今日は何か意識して来たんですか。いえ、もう普段と全く一緒です。こんな感じです。割とね、燃えそうです、燃えそうです。ちょっと長かったです、はい、ニットのドグラデーションのニットに黒いパンツで来ていただきました。ずっとあの菅野投手とハワイ行ってたって自主トレで聞いてましたけど、はい、あんまり焼けてないんじゃないですか。そうです、一応焼いてたつもりではいたんですけど、ね、全然焼けなかったです。そうですか。もともとは色が白い方なんですか。はい、白い方だと思います。そんなにね、もうハワイ帰りっていう感じでも、ね、はい、水野さんの方がね、割と、そうですね、焼けてますけれども。まあ、私は昔の野球選手ですから、もう特に、よく遊んで、よく仕事をするという、はい、ね、そういうタイプでしたね。今回だからもう自主トレもやらなくていいのに、はい、なんかこの1月は南の国に行かないと、1年が始まらないような、気持ちで。なるほど。日焼けして帰ってくるとなんか白いデニムが履きたくなるというような。じゃあもうそれは現役時代からそうなんですか。そうですね。はい。今の選手はもう本当に練習してますよ。ね。もう仕上がってる。いや、もうバンバン投げれます。ね。仕上がってます。すごいよね。もうすでに、この時期に。すごい。キャンプ前ですもんね。もう去年のこと考えたら、もう不安が全くないんじゃないですか。いや、もう全然全くないですね。去年はこの時期投げれる状態じゃなかったので、その中では今すごい思いっきり投げれるってことは嬉しいです。すごい嬉しいですね、はい。じゃあ去年のキャンプは3軍スタートだったんですか。はい、3軍スタートで。あー、はい、で、今年は1軍と。1軍スタートになりました。おめでとうございます。ありがとうございます。逆に宇佐美選手が、3軍スタートと。はい、3軍です。秋のキャンプで手首ですか。手首、そうですね、そこら辺です。スイング振りすぎた。いや、わかんない。気づいたら、痛くて、で、そう、侍の1日前だったんで、うん、そうだよね、乗り切ったらなんとかって感じだったんですけど。あ、で、3軍スタートと。3軍スタートです、はい。もう痛みはないですか。痛みはないです。はい。どうですか、不安はありますか。まだまだそのちゃんとやってないんで、ちゃんとやってどうかっていうところがまだあるんですけど、まあ普通に軽く打ったりする分には。あ、もう全然問題ないです。やっぱり宇佐美選手といえばね、去年大事なところで打ってくれてますからね。本当、はい、そうなんですよね。まあ2017年のちょっと活躍を。そうですね、はい、2人の活躍を振り返って振り返っていきたいと思いますけれども、はい、何月ぐらいから2軍戦に投げるよう、実戦は5月ぐらいですか。4月の20日ぐらいでしたっけ。うん、いや、ちょっと僕その時怪我してるんで。それはね、自分のことは自分で覚えてなきゃ。すいません。でもそれで順調に2軍でも調整して、もう1軍の救世主になったっていう。もう最後、まあ結局は B クラスになったんだけど、 A クラス争いしたっていうのは畠投手がいなかったら、2人がいなかったら
もう全然ダメだったと思うんですけど、やっぱ1軍で勝てたっていうのは嬉しかったですか？そうですね、去年の目標としては1軍で怪我してたんで、まず1勝できたらいいなと思って、その6勝できたらその6倍なんで、その6倍の幸せが返ってきました。いいですね。ねえ、まあ、畠投手の活躍、去年の実況でちょっと聞いてみたいと思いますけれども、ね、はい、東京ドームの初勝利の実況があります。1回の表ベイスターズの攻撃、2アウトバッター筒香、畠が投げました、ストレート空振り三振、スリーアウト。筒香に対して151キロの直球、真っ向勝負で畠が空振り三振を取りました。桑原に対して3球目を投げました、ストレート打ちました、叩きつけたサードゴロ、ワンバウンドしたところボールを後ろに下がって村田が取った、踏ん張って一塁送球、一塁アウト、スリーアウト、スリーアウトチェンジ。畠が1点、勝ったりのソロホームなんで失いこそしましたが、その後は落ち着いたピッチング、後続を抑えています。勝って本拠地東京ドームのお立ち台というのはどんな気分ですか？ファンの皆さんが東京ドーム一番多いと思うんで、そこで勝ったのはすごく嬉しく思います。すごくね、笑いが起きましたけども、本人も笑ってますが、まあ最初から慣れてるやつはいないから、あれぐらいの滑舌で十分だと思うよ。いや、めちゃめちゃ恥ずかしかったです。そうか。あんまりこう聞くことはないですか、この実況を振り返ってということは？あんまりないですね。テレビとかあってもね、ラジオの実況ってなかなか聞くことないしね。まあでも筒香のインサイドのストレートはどんどん行ってほしいですね。今年も行けますか？まあ打たれるまで行ってみようかなと思います。打たれても行けよ。はい。で、そうすると筒香が意識するから、で意識してくると外が空いてくるのよ。ね、それがピッチングだから。はい。だから、こいつめんどくさいけど、ずっと来るっていうふうに思わせると、それが武器になっていくの。うん。梶谷には向きに行くな、インサイドは。あれ、はい、ちょっと天才的にうまく打つ可能性はあるから、うん。まあ、人を見てね。はい。ちゃんとやってほしいなと思いますけど。宇佐美さんは、畠さんの、と一緒にこうバッテリー組んだことはありますか？2軍で何回か、はい、あります。どう、力強いですか？いや、もうまっすぐがとてつもないですよね。やっぱり他のピッチャーのまっすぐとまた違う質がありますか？ゆったりくるんですけど、投げた瞬間にブワーンってくるんですよ。しかもなんか全然落ちないんで。そうですね。そうそう、やっぱ空振り取れるのは、そのなんか全然落ちてこないから取れるのかなと思うんですけど。やっぱり自分で宇佐美選手なんかたくさんのジャイアンツのピッチャー取るじゃないですか、はい、それで相手のピッチャーも見る、打席で見るじゃないですか、はい、やっぱりプロのピッチャーっていうのはスピード感半端ないでしょ？いや、もう外人やばいですね。やばい。外国の方々はもうブワーンってくるんで。なあ、大変だな。今でも思いますか？そうですね、やっぱカミネロとか取るのも怖いですし、なんかどこ来るか分かんないんで、で打席立ったらもう待てよドリスとか、もう分かんないんで。大変だな、プロの世界ってな。もうね、やめるとホッとするよ。そんなこと言わないでください。今年期待される2選手ですね。まあそうだね。でもね、本当140キロ、150キロの世界で、はい、だからゴルフの打ち方みたいな打ち方したでしょ、ホームランとか。とっさだよな。とっさっすね、なんか、うわ、来たみたいな感じで。そうなの。だから、自分で考えて、あ、バットこうしようとかっていう暇ないのよ。体が対応して、おっていう感じで、もうバットに当てれないと、ダメだから。本当そうですよね。そうなのよ。一般人の私からすると、もう球見えないですから、本当に打つだけでもすごい。いやー、まあちょっと想像できない世界ですね。そうですよね。まあそんな中で、はい、今年はね、お二人とも大活躍してもらわなきゃいけないんですけど。はい。宇佐美選手に。宇佐美選手の音源ないの？あります。ま、あるの？はい。よし、聞こうよ。プロ初ホームラン。まだ時間いける？よし。得点は7対7。負けられない戦いジャイアンツ。負けられないゲームジャイアンツ。3-1。投球5球目。セットポジション。はい、5球を投げた。打った！高さが届け！伸びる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 ！入ったー！宇佐美、プロ初ホームラン。初サヨナラホームラン。9対7。決着は、なんと、宇佐美慎吾、2年目。ピッチャー誰だった？砂田です。あ、砂田か。はい。どう、宇佐美をホームラン打って、
その回るとき、どこで実感するの？いや、あのホームランは、なんか外野が前に来てたんで、うん、打った瞬間は、ただ超えたかなと思って。ああ、超えたから、ああ、さよならになったなと思った。で、走ってたら審判が回したんで、ああ、ホームランだみたいな。おいいね、あまり打球が見えないんです、自分。だから、あの審判とか野手の動きで判断するんで。そうか。はい、何本打ったんだっけ、去年。4本です。4本か、はい。なんかでも4本とも価値のあるホームランだったよね。うん、もうなんか、俺も放送席で何本か見たと思うんだけど、はい、あの長野だっけ、松本だっけ、松本、はい、あの芸術的なゴルフスイングみたいなやつ、はい、あれすごかったね。あれ田島だっけ、田島さんです、はい、あれカット、フォーク、いや、フォークか、フォークか、はい、あれは打てないなと思ったけどな。うん、本当にね、記憶に残るショットが多かったですよね、うん、打球が、はい。二人は、どこ、宇佐美さんはどこの出身ですか？千葉です。千葉。はい。畑さんは？広島です。あ、広島か。そっか。なんか、二人とも関西人っぽい感じはしたんだけどね。本当ですか？うん。千葉どこ？千葉の松戸です。あ、松戸。はい。千葉県、ジャイアンツ多いよね。あ、そうかもしれないですね。吉野部、まあ、吉野部は監督だもんな。新之助もそうだし、ね。多いよね。あと、相川さんとか、加藤岡さんも、千葉です。あ、千葉だったんだ。そっか。広島というと。田口。はい。田口はジャイアンツファンだったって言うんだけど、畑さんは？自分、そんな、野球見てなかったんです。カープファンでもなかった。あ、そう、あ、まあ、地元だったり少しは応援してた部分あるんですけど。いや、もうね、クライマックスの頃、DeNA とのクライマックス行ったんだけど、はい、もう怖かったよ。もう、カープの街が。広島の街が。一体感がすごくて。恐ろしい感じだったね。でもそんな中でね、育たれても、あんまり見てなかった。広島市内なんですか？自分の幼い頃は、ちょっと、まだあんまり勝ててなかったので。ああ、広島が。お祭り騒ぎみたいなのは、なってはなかったですね。そうか。その時の監督は、浩二さんとか。山本浩二さんとかじゃないんだ。達川さんとか。あまり見てなかったんで、わかんないです。もうやるのは自分だという。こういう野球選手の方もいらっしゃるんですね。あんまりプロ野球も見ない。そうですね。まあでも、やるのは自分だから。まあそうですよね、うん。応援してるっていう感じでもね。はい。ないでしょうからね。なるほど。宇佐美さんはどこのファンとかあった？ありました。多分ありました。小学校ジャイアンツ。うん、中学校が、最初日ハムで、うん、途中からロッテです。そうそう、やっぱ気持ち変えられるもんなんだね。そうですね。なんか、流れに乗って。流れに乗って。好きな選手とかはいらっしゃったんですか？好きな選手は、いや、いなかったですけど、でも、やっぱ、そうですね、安倍さん、ずっと、はい。そうだよな、はい。世代ですね、安倍さんが好きっていう。いや、そりゃそうだよ。ね、もう水野さんの現役は知らない。知らない。世代ですからね。もう現役やめてもう20年以上経つんだから。もう解説の人、コーチの人ですよね。さあまあ、皆さんね、まあ、応援してる、応援してないっていう意見がありましたけれども、この公開収録で会場の皆さんに、ゲストの畑選手投手と、そして宇佐美慎吾選手への質問を募集するとともに、応援コメントもいただいてきました。まずはちょっとそのコメントの方を、はい、聞いてみましょう。中学1年生のジャイアンツファンです。今年こそジャイアンツを優勝へ導けるように畑選手、宇佐美選手の活躍を期待しているので、ぜひ頑張ってください。宇佐美選手に、チーム内でライバルはいますか？あと今年何本打ちたいですか？ホームランは何本打ちたいですか？控えしてください。今年また絶対に日本一取ってください。吉野監督を笑顔を見せたいです。杉並区から来ました、八代哲太です。今自分は中1なんですけど、6年生の頃、ジャイアンツジュニアに入りさせていただきました。宇佐美選手と畑選手に聞きたいんですが、ツーアウトランナー二塁の時に、スリーボールツーストライクで、どういうボールを投げたりするんですか？すごいね。かなりピンポイントな質問が来ましたけれども、ね、いかがでしょうか？どれに対してですか？どこから行きますか？どれにする？最後の質問。最後の質問ですか、はい、いやでもそれはもう、なんか次のバッターとの兼ね合いとか、ピッチャーとそのバッターの成績とかの、ね、データとかの兼ね合いもあると思うんで、これといって何を投げるとか、多分その時にならないと、そうだね、決まんないですよね。
申し訳ないですけど。いやいや、プロらしいいい答えですよ。まあそうですね、リアルな。まあ何回なのかとか、次のバッターとか、何点差っていうのが、あの状況がそれぞれ変わってきますので、まあでも、ある程度状況は読めるようになってきましたか。どうですか、畑さん。そうですね、まあここはさすがに取られたらいけないなとかは、まあ大雑把ですけど、まああるんですけど、やっぱりこう、細かい部分はまだまだ、うん、勉強していかないといけないなっていうのは感じてます。若い時はどうしてもね、全部アウトに取りたがるから、楽にいっていい部分っていうのを見つけるとちょっと幅は広がるかなっていう。例えば、まあ、2回とか3回ぐらいで8番にキャッチャーの、ね、まあ、中日の8番バッターがいたら、それにボールボールってなっていくのはもったいないじゃんね、宇佐美さん。ね、そこは打たれてもいいから、ちょっと真ん中から外寄りのストレート投げて、ライト前だったらいいよっていうぐらいの気持ちの余裕。そうですね、それはすごい安倍さんに何回か注意されました、うん、お前、なんで全員に全力で行くんだって、うん、お前、打たれてないだろう、もうもっと簡単に行けよっていうのを注意されて、うん、だからまあ、その状況をね、履き違えると大変なことになるんだけど、まあ、そのあたり、まあ、バッテリー組んだりとかすると、キャッチャーと相談しながら、次、あそこに回るよってなったら、まあ、いろいろ考えてね、やっていくと、すごく投球の幅が広がると思います。はい、そして、うん、ライバル選手はいますかということなんですが、宇佐美さん、どうでしょう。まあ小林だよな。水野さん。いやいや、それは戦ってくれなきゃダメだって。もう戦いにもなんなかったら俺たち見てて面白くない。それでそれは宇佐美選手の中では小林にそれは勝つっていう気持ちはもちろん持ってなきゃダメなんですけど、それは俺が代わりに言ってやるから、それを人前でいや小林さんに勝ちますって言えないじゃん。言えないですね。だけど気持ちの中ではそう思ってなきゃダメ。でもピッチャーは逆に畑投手はライバルなんていないよな、自分だよな。そうですね、あまりライバルって言われてちょっと誰にしようって今考えてました。いやいや、それはもう菅野と田口と一緒に2桁勝つことが仕事だから、はい、誰がライバルじゃないのよ。自分が1年間ローテーション守るってことがあなたの仕事、絶対に。はい、分かりました。で、そうすると28試合投げるね、で180イニング投げる、これがあなたの仕事。 OK、 はい、頑張ります。そうしないと優勝しないんだ。そうですね、はい、もうピッチングコーチやってて一番分かるのは、もう菅野は菅野の日に何も考えないの、ピッチングコーチは。菅野だからね。でも弱い先発ピッチャーの時は誰を2番手で用意しようって思うじゃない。だからそう思わないで週に1回もうこの日は行って埋めてくれるっていうことがすごく大事な。これで金稼げますから頑張ってください。はい、頑張ります。はい、はい、ありがとうございます。そして、リスナーさんからの質問もいただいてます。ラジオネーム横浜市のゆりママさんからいただきました。畑投手は直球が得意と思いますが、変化球の中では何が得意ですか。そうですね、自分はカットボールが得意です。あとは何投げるの、カットと。よく投げます、まあ、スライダーとあとチェンジアップをよく投げています。やっぱりまっすぐと同じように見せるためのカットですか。そうですね、やっぱり結構自分インサイドに投げるんですけど、そこからもう一個曲がってきてこう腰を引いてくれたり、やっぱり右バッターがゲッツーとか外の方が取りやすいので、そこに投げた時にこうちょっとずれて、まあ、ちょうどいい頃が行ってくれたらいいなとか思いながら。じゃあスライダー投げる時っていうのはどういう気持ちで行くんですか。まっすぐとカットがある中でのスライダーを選択するっていうのは、自分そんなにこうキレがいいってほどでなく、どちらかというと大きくこうバーって曲がるんで、カーブっぽいんですか。カーブっぽいので、カウントを取る時などこう左バッターとか外から入れてっていうのを意識したり、で曲がり方大きいんですよ。そこまで自分コントロールできないってことはないんで、まあ、ノーツーであったり簡単な振りの時にやっぱ大きい変化の方がバッターも振りづらいので、そういう時に投げています。まあ宇佐美さんキャッチャーやっててね、ボール2になった時に左バッターに外からスライダーポンと取ってくれると、こんな楽なことはないよね。リードしてて、まっすぐこっちでこっち取れたらもう何でもいけるんで次、ね、そうだね、
まあそのあたりの余裕、ストライクをどういうふうに取っていくかっていうのもすごく大事になってくるんで、そうなっていったときにフルカウント、まあ追い込んでいったときに勝負球をどう選択しできるかっていうことの勝負になっていくので、いつもいつもいっぱいいっぱいで出たとこ勝負でいくと結果はいい結果っていうのはなかなかついてこない。菅野投手のように計算された投球っていうのを目指してほしいなと思いますね。はい、できるように頑張っていきます。頑張っていきます。はい、あとはですね、宇佐美選手、ドラフトでキャッチャーが何人も入りました。危機感はありますか？それとも本当だよな、ふざけんなだよな、キャッチャーばっかり取ってや。でこれは割と込み入った質問ですが、いかがですか？そうです、まあやばいですよね。3人取った？4人取った？育成も入れたら4人ですね。そうだな、はい、今の現役のキャッチャーをね、これだけいるのにな。恐ろしいだろ。もう2位3位で取ったんで上位じゃないですか。俺は毎年河野の源ちゃんとか川口さんとか FA で取ってきて、それの戦いに勝てないと思ってやめたの。最後な。やばいだからもう本当に戦いだから、はい、毎年毎年が自分のポジションをしっかりね受け止めて頑張っていただきたいなと思いますね。はい、今週はここまで。そうですね、まだまだ聞きたいことがありますが、はい、来週にまた引き継ごうと思います。はい、水野勝人の G スタジアム公開収録 in 東京タワー、東京タワーの大展望台クラブ333特設ステージから公開収録でお送りしました。